何？はい、どうも、ミスターです。今回の動画はですね、今までのですね、まあゲーム動画の、配信とはちょっと、テイストを変えてですね、先日8月13日に、札幌ドームで行われた、コンサドーレと、ヴィッセル神戸の試合を、まあ、観戦してきましたので、まあ、その件について、動画にしていきたいなと思います。まずですね、この8月13日 J1 リーグ第25節北海道コンサドーレ札幌対ヴィッセル神戸戦、これがまあ開催されたわけなんですけれど、まず、両チームのリーグでのですね、まあ、状況をちょっと確認してみたいなと思います。現在の札幌はですね、リーグ11位の勝ち点が28ですね。対して神戸はですね、まあ、リーグ最下位の、まあ、勝ち点21という、まあ、ちょっとね、不名誉な、まあ、予想外というか、まあ、そういった、まあ、順位になっております。はい。それでですね、まあ、試合はですね、まあ、デーゲームで、14時キックオフになってます。で、まあ、場所はまあ、札幌ドームなんですが、まあ、アクセスはですね、まあ、札幌の、まあ、市営地下鉄の東方線に乗って、福住駅を降りてですね、まあ、徒歩10分ぐらいのところに、まあ、あるんですけれど、これ、福住駅の内部の通路なんですけれど、この通路の段階からですね、もう、選手が、まあ、迎えてくれてるんですよ。これ、まあ、なんか観戦前からねちょっとテンションが上がりますよね。で、これがね札幌ドームの外観です。ここではですね、まあ、コンサドーレとかはもちろん、まあ、ファイターズの試合なんかも、まあ、やってますね未だ、まあ、他にもですね、まあ、アイドルのコンサートとかも、まあ、頻繁にやっているので、まあ、札幌ドームね、行ったことある人って結構いると思うんですよ。はい。今回のですね、まあ、この観戦に、まあ、当たってなんですけれど、まあ、実はですね、無料招待応募キャンペーンみたいなのをやっててですね、まあ、それ抽選で2000名に当たるってやつなんですけれど、まあ、陰ながら僕も応募したわけですよ、これ。応募してですね、このチケット、外れました。はい。まあ、見事に外れました。もう当たってる方、羨ましいですね、これ。まあ、なんかちょっとどっかで、まあ、もしかしたら当たるんじゃねえなんて、まあ、ワンチャン思ってたんですけど、まあ、そんなに甘くないですよね。はい。これ、当たった方、まあ、どこの席で、まあ、観戦されたんでしょうか。なんか、いい席だったのかな、とか、なんかちょっと、気になりますね。なんかこの席で当選した方、まあ見た方、まあもしいたらなんかどこで見たよとかっていう、なんか詳細をちょっと教えてほしいですね。すごく気になりますね。はい。はい。で、まあその長蛇の列に並んで、まあ手荷物検査、まあ受けてですね、なんですけれど、まあ、手荷物検査と同時にですね、そこでね、今回、まあ、いろいろと、まあ、手渡されたわけなんですけど、まあ、そこで手渡されたのが、来場者全員に配られるっていう、クラブのね、コンサドーレのクラブのオリジナル T シャツっていうのが、まあ、あって、これがですね、既存で売られているような T シャツではなくてですね、この試合のためだけに、まあ、作られている、そういうオリジナルの T シャツなんですよ。ユニフォーム型のなんか T シャツみたいなのを、観戦に来た方全員に、まあ、配るっていう、まあ、そういうキャンペーンを、まあ、この試合はやってたんですよね。で、この T シャツがですね、クラブスローガンの北海道と共に世界へを表現のコアに据え、
北海道を構成する14の振興局の形を迷彩柄に配置いたしましたとなっているんですね。これがですね、まあめちゃくちゃね、なんかユニフォームっぽくってね、めっちゃかっこいいんですよ、これ。はい、激レアのまあ T シャツだと思うんですよね。まあ多分ね、まあもう配らないとは思うので、はい、そういう意味ではまあね、レアだと思います。で、この T シャツはですね、あのスポーツメーカーのミズノが、まあ、作っている、まあ、T シャツで、これ実際にあの観戦の時に、まあ、着てみたんですけれど、すごくね、通気性が、まあ、抜群ですね。はい。で、なんていうのかな、サイズはですね、フリーサイズなんですよ、これ。ただ、僕みたいな、まあ、中肉中背の、まあ、一般男性が着ても、全然ゆったり着れるものなので、すごくね、着心地が、まあ、いい、そういう作りに、まあ、なってましたね。で、これ、スポンサーロゴもプリントされててですね、本当に、ユニフォームみたいなんですよ。めちゃくちゃかっこよくてですね、まあ、ユニフォーム代わりに、まあ、着ていくとかでもいいと思いますし、僕は、家で観戦するときなんか、これ、今後着て、なんか、見ようかなとか思ってます。はい。でね、まあ、その他にですね、まあ、有名ですよね、石屋製菓の、まあ、白い恋人のですね、コンサドーレのパッケージバージョンっていうのを、まあ、配ってまして、まあ、それと、まあ、それを模した、なんかそういう紙の被り物みたいなのももらったんですけれど、まあさすがにね、ちょっとこの被り物はですね、被って観戦する勇気は、まあ、チキンの僕にはなかったので、まあ、そのまま、スッとまあ、カバンにしまって、置いときましたけれど。で、まあ、無事に、まあ、入場できましたので、まあ、次は、まあ、試合中に、まあ、食べるもの、まあ、フードを、まあ、確保していこうかなと、思いまして。でね、今回のこの観戦に向けて、まあいろいろ調べたわけなんですよ。今何食べれんのかなって。そしたらね、札幌ドームにはですね、まあ限定メニューの太鼓判メニューっていうのが、まあありまして、まあこの太鼓判メニューっていうのがですね、まあコンサドーレの選手が、まあこのフードをすっげーおすすめですよみたいなのを、まあ要は、なんていうのかな、推している食べ物っていうんですかね。まあそういう、まあ設定なのか、ね。まあそういうメニューが、まあありまして、まあいくつもメニューがあるんですけれど、で、僕が今回、選んだメニューがですね、コンサスパカツバーガーの第2弾っていうやつを、まあ、チョイスしてみました。これ、モスバーガーとコンサドーレがコラボしているメニューの、まあ一つなんですよ。はい。で、このメニューを買うとですね、そのメニューに太鼓判を押している、まあ、選手っていうのが、まあ、各メニューに一人ずついるわけですけど、その選手のですね、まあ、そのカードっていうのが一枚配られるっていう、まあ、そんな感じになっているんですけど、このスパカツバーガーの、まあ、太鼓判を押している選手っていうのがですね、まあ、試合にも出てたんですけれど、フォワードの小柏選手。はい。まあ、こちら、このカードなんですけれど。はい。これ、最初ですね、数量限定だって聞いてたので、まあ、もう、結構ね、まあ、1時過ぎとかに行ってるんで、もう、なくなったんじゃねえかなって、まあ、思いながら、まあ、並んでたわけですけど、まあ、普通に、ゲットできましたね。はい。このメニュー、他にもですね、チキン南蛮だとか、まあ、たこ焼きだとか、まあ、なんかスイーツ系もなんかあったりね、なんかいろいろ種類豊富なので、きっとね、なんか食べたいメニュー見つかると思います。はい。で、フードをまあ買ってですね、じゃあ、そのまま席に向かおうということで、今回、取った席を、紹介するんですけれど、
まあ紹介といってもですね、まあなんてことはないんですが、場所で言うとですね、カテゴリー3っていう場所、まあ北側のエリアになるんですけれど、ドームの。バックスタンド側ですね。まあそこのね、結構前側の、まあ、席が取れてですね、試合中ですね、結構選手の顔見えましたね。結構嬉しかったですね。はい。で、まあ、席に着いた時にですね、まあ、これですね、北海道では、まあ、結構有名なグッチーさんという方がいるんですけれど、まあ、そのグッチーさんがですね、まあ、メンバー発表を、まあ、しておりまして、ちょうどサブの選手かな。サブの選手を、まあ、紹介している時に、僕がね、今回一番見たかった選手の一人のね、ちょっと前に入ったタイの、ね、スパチョーク選手が、呼ばれていたので、まあすごくテンション上がりました。はい。あと他はですね、K リーグ、まあ韓国の K リーグからですね、まあ、完全移籍で入ってきたフォワードのキム・ゴンヒっていう選手が、まあいるんですけれど、はい。K リーグの、まあ、スウォン・サムスンっていう、まあ、サッカー通なら、まあ、聞いたことある、まあ、チームなんですけれど、まあ、そこから、まあ、完全移籍っていう形で、まあ、入ってきて、まあ、どうもね、点も取れて、ポストプレーもできるっていう、まあ、触れ込みのようなので、まあ、その触れ込み通り、活躍できれば、まあ、得点が取れないっていうことで、まあ、今、コンサドーレって、まあ、下位に沈んでるので、まあ、コンサドーレとしてはですね、まあ、救世主になれるのか、まあ、加入したからには、まあ、応援もしますし、もちろん活躍はしてほしいと思いますので、まあ、ぜひね、今後の、まあ、活躍を見守りたいと思います。はい。で、試合のですね、キックオフが、まあ、14時ですね。待ちに待ったキックオフです。まあ、選手経験もないですね。まあ、ほぼ素人のね、まあ僕が、まあ、ちょっと試合の感想をですね、まあちょっと言っていくんですけれども、はい。なので、まあ、多めに見てくださいね。はい。あくまでも素人が、まあ見た感想です。はい。まあ、前半のですね、まあ、開始10分ぐらいまではですね、まあ、どちらかというと一進一退の攻防っていう感じだったんですけれど、まあね、徐々にですね、モチベーションの差が、まあ、出てたのか、まあ、神戸の方が、まあ、押してきます。まあ、神戸はね、もう崖っぷちで、まあ、あとありませんから、はい。もうスタートからですね、もうかなり気合が入ってましたね。はい。ちなみにですね、僕の注目してた選手の一人だったイニエスタは、まあ、メンバー入りしてませんでした。まあ、そこがね、ちょっと、まあ、残念でしたが、まあ、それでもですね、まあ、大迫とか、まあ、酒井豪徳とか、山口蛍とかですね、日本代表クラスの選手、まあ、ずらーっと、まあ、いるわけですよ。はい。なんでね、もうそれだけでもね、なんか、豪華だなって思いますよね。本来ならこんな最下位とかにね、まあいるような、まあ、チームじゃないんですけれど、まあいろいろまあうまくいかないんでしょうね。まあはい。でですね、試合の方はですね、まあその後まあもうほぼですね、まあ神戸に押し込まれます。はい。で前半の28分と、まあ、あとアディショナルタイムにですね、浦和から移籍してきたゆるき選手に、まあ、続けざまにですね、まあ、決められてですね、はい。やられちゃいましたね。まあね、どっちもね、ミスからの、まあ、失点だったので、なーって感じでしたね。もう1点目ちょっと入った瞬間とかですね、さすがにねちょっとって思いましたけどね。はい。これ
地上波でも放送やってたんで、家帰ってからもですね、見直したんですけれど、もっと、ってなった。まあ、ちょっとね、やっちゃいけないミスではありましたかね。はい。いやー、でもね、17分ですかね。前半の17分に、まあ、コオロキ選手のね、超惜しい場面とかもありましたけど、いやー、あれ入ってたらちょっと変わったよなーっていう感じ。まあ、たらればなんですけど、うん。それだけにね、1点、はい、まあ、入れて欲しかったなっていうのはありますね。はい。まあね、仕方がないことはあるんですけれど、はい。で、まあ、後半ですね、まあ、変わって、福森、まあ、新野っていうのを、まあ、投入してからですね、流れがですね、微妙に変わったような気はしますね。特に福森選手の、左のね、フィードとか、まあ、左足、まあ、悪魔の左足って言われてますからね、福森がですね、まあ、入ったことによってですね、なんかちょっと得点の匂いが、まあ、ちょっとほのかに匂ってきたかな、くらいの感じは、まあ、したんですけれど、まあ、それでもなかなかね、まあ、点を取れないのが、まあ、今年の、まあ、札幌なのかなっていう感じはしますね。まあ、そんな状態で、まあ、点も取れなくてですね、まあ、さらに、ミラン・トゥチッチと、まあ、シャビエル、そしてですね、僕が見たかったね、スパチョークも、まあ、試合に出ました。はい。で、後半はですね、まあ、あわや PK なんじゃないかっていうシーンもありましたが、まあ、アディショナルタイムの9分っていう、9分っていうのもね、あんまりね、聞かないですけれど、その9分もまあ、活かせることなくですね、まあ、点を取ることなく、まあ、そのまんま、まあ、試合は終了ということで、まあ、神戸にですね、まあ、2-0 で、負けてしまいましたね。はい。アウェーでやった時もですね、神戸にはもうかなり点を取られてやられてますから、まあ、今年はまあ神戸にはまあチンチンにやられたという1年だったかなと思います。はい。逆にですね、まあ、神戸はですね、この試合で勝ち点3取ってですね、まあ暫定ではありますけれど、まあ最下位をまあ脱出、まあ、しまして。逆に、まあ、札幌はですね、まあ、いよいよJ2 の降格っていうのがですね、結構もう現実味を帯びてきた、まあ、そんな感じだったと思いますね。はい。もう、負けちゃいけない試合だったんですけれどね、はい。前回の試合のリベンジっていうことも踏まえて、やっぱりね、勝ってほしかったですよね。まあ、神戸の選手はですね、まあ、やっぱり気合が違いましたね。まあ最後の最後まで、まあボールに、まあ食らいついてというかですね。まあ気迫が全然違ったかなっていう気がしますね。はい。まああとはですよ。まあ、大迫ですよ。もう。まあ、生でね、プレーをね、初めて見たんですけれどね。まあ昔、どこぞやの誰かがね、まあ、大迫半端ないって言って、まあ、言ってましたけど、まあ、本当に半端ないっすね、あれは。もう、めちゃくちゃフィジカル強いですよね、まあ。まあ、体当てに行ってたですね、札幌の選手吹っ飛ばされてましたからね、はい。まあ、本当にね、あそこで、まあ、起点が、まあ、作られちゃってて、うん。まあ、札幌のね、ディフェンス陣はね、まあ、ほぼ、まあ、抑えられてなかったかなっていう印象がありますね。はい。やっぱりね、日本代表に、まあ、選ばれるだけありますね。すごく。海外でも、まあ、長くやってましたし、はい。まあ、ちょっとね、次元が違うかなっていう感じは、まあ、しましたね。はい。点は取ってないですけれど、もう完全に大迫に、まあ、してやられてましたね、今回は。はい。でね、まあ、
後半からね、これもね、また、まあ、日本代表の、まあ、武藤なんかも出ててですね、本当にね、選手層はもう本当に羨ましい限りですよね。はい。日本代表クラスが、まあ、ベンチから出てくるっていうのもね、まあ、あんまりね、国内ではないですけど、まあ、そこがね、まあ、神戸の強さのはずなんですけれどね、まあ、順位を見るとですね、っていうふうに、まあ、思いますよね。まあ、なんか、まあ、いい選手だけを集める、まあ、それで、まあ、勝てるかっていうと、まあ、そうじゃないっていう。まあ、なんかそこもね、なんかまたサッカーの難しいところですよね。はい。まあ、次の試合は、まあ、ドームで、ホーム、4連戦だったかな。なんか、次は、サガン鳥栖と、まあ、8月20日に、またドームでやるみたいなので、まあ、ここではね、まあ、きっちり、勝ち点取ってほしいですね。はい。それで、まあ、試合が終わった後ですね。で、ドーム内にですね、まあ、グッズショップあるんですよ。まあ、グッズジャムっていう、まあ、お店なんですけれど、まあ、コンサドーレだけじゃなくて、ファイターズの、まあ、グッズも置いている場所なんですけれど、本当はね、試合前に行って、タオルマフラーとか、僕持ってないので、試合前に買いたかったんですけど、フードで並んでいる時間がね、結構かかってですね、まあ、泣く泣く諦めましたね。はい。ちなみにですね、このグッズで、グッズショップで買ったアイテムっていうのがこちらです。まずこれ。今年のまあタオルマフラーですね。はい。ナンバー入りです。ナンバーは10番、まあ、僕の推しである、まあ、宮沢キャプテンの10番を買いました。はい。本当はね、シンジ、小野シンジの、まあ、マフラーとちょっと迷ったんですけど、まあ、やっぱりコンサドーレといえばっていうことで、ヒロキくんを買いました。はい。で、次が、まあ、ハンドタオル。はい。まあ、これは、どうかな。まあ、実際に使うかどうかちょっとわからないですけど、まあ、なんか記念にってことで、これも買いました。まあ、シンプルですけど、まあ、コンサドーレっぽくて、なんかデザインいいっすよね。はい。で、次が、ミニフラッグ。まあ、これもね、まあ、サポーターとしてはね、まあ、一つは持っておきたい。まあ、そういうものですよね。まあ、ちょっとね、まあ、年齢的にドームで振るのはちょっと恥ずかしいんで、まあ、家で観戦するときに、まあ、こっそり振っとこうかな、なんて思います。はい。で、最後に、これがストラップ。はい。まあ、ストラップなんですけど、まあ、これ、このヴィッセル戦のこの日付と、まあ、ヴィッセル神戸っていう名前が、まあ、プリントされているんですけれど、まあ、この日の、まあ、記念にっていうことで、買いました。なんででしょうね。まあ、こういうところ行くとね、ついつい買っちゃいますよね。はい。でね、ドームの中にはですね、まあ、選手のパネルとですね、まあ、記念撮影が撮れるブースとか、まあ、あと、今回、配られたオリジナル T シャツ、まあ、なんかね、これをね、デコレーションできるような場所っていうのもあってですね、まあ、なんかいろいろ、なんか、工夫されているなっていう感じでしたね。はい。まあ、他にはなんか、ツイッターとなんか連動して、なんか、コンサポを探せみたいな、なんか、そんな感じの、なんか、イベントもなんか、やってたみたいで、本当になんか運営の方たちとか、すごくなんかいろいろ考えてやってましたね。なんか、すごいなんかたくさんイベントをやってた、まあ、そういうイメージ、そういう印象でしたね、今回は。はい。なんかね、あれなんですよ。はい。それだけイベントをやっていたんだから、やっぱり勝ち試合を見たかったっていうのが、まあ、本音ですよね。はい。で、まあ、次節は、まあ、第26節。まあ、さっきも言ったんですが、まあ、サガン鳥栖と、まあ、札幌ドームでまた開催します。今回のこのヴィッセル戦ですね。2万1000人以上の、まあ、方が、まあ、観戦に
来られてるんですよ、今回。これは、今シーズンではですね、この2番目に、多い観客動員数らしいです。札幌ドーム。コンサドーレですけど。やっぱり今季2番目の、多い観客の方の前ではやっぱり、ね、やっぱり勝たなきゃあかんですよ。はい。で、次は突戦ということで、今度のホームは、何人駆けつけるのかなーなんて思ってますけど、次こそはですね、ぜひ、勝ってほしいですね。はい。そして、僕はね、観戦した試合ですね、まだ勝った試合っていうのを、見たことがないので、僕の中にある、僕が観戦したら、負けちゃうよっていう、勝てないよっていうジェンクスも、崩してほしいです。はい。僕、突然は行けませんけどね。はい。いずれはね、そういう試合を見たいなと思ってます。はい。今回の動画はこういう感じで終わりたいなと思います。はい。でもね、勝っても負けてもですね、スポーツ観戦はやっぱり面白いので、はい。今後も、機会があったらこういう動画をまた上げていきたいなと思います。はい。ということで、今回は以上です。はい。じゃあ次の動画でまたお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。ぜひぜひチャンネル登録もしていただけるととても嬉しいです。意見や感想などコメントしてくれると励みになります。よろしければ他の動画もありますのでどうぞご覧ください。それでは皆さん次の動画でお会いしましょう。